Ateşçi arabaya. Beautiful people, beautiful people, beautiful people, beautiful people,
なんでこれ曲がってると思いますよ。みんなが来るからね。あれさ、何ですよ。ほら、これ。なんでこれこんなものがかかるやろ。まず指の上が立つな。なんかポールの高さが一緒じゃないんですよ。
ャンネルでそういうのが出てくるまでよく見ろ。うん。港3年前はず。みんな？うん。サラダとソースいかんのかな。こう。手袋。あ、そっか。そうそうそう。そうね。はい、飲み放題やってます。ペッちゃんさんのことね。Beautiful people, beautiful people, beautiful people, beautiful people. はい、それでは第1回フルキャンプチャレンジということで、乾杯！乾杯！いただきます。いただきます。いいね。あしゃっけ冷たい。冷たい。うまっ。うまい。アドリアってアドリア海って何泉ですか？平泉。食べる。あ、もうみんな向こうは食べた。あまり。
株入れてみちょっと。こんにちは。キャンパーです。よろしくお願いします。どうもー。はい、よろしくお願いします。ごめんなさい。今日はよろしくお願いします。なんでこれやってんだろう、あれ。よいしょ。よいしょ。